潰れるパターンが多い時なんですよ ねやっぱり食いたんも視野に入れた、横に構えた飯田さんの勝ちだね。やっぱり盤面に対する読みがね、鋭いですね、さあドラがこれは何ですか。三品、あ、今度三品ですね。タンヤオト、タンヤオト、こちら森山さん、バカゼノトン統一、ちょっと左手で見えませんけど、どうなのかな。そうですね、あ、ドラの荒さんね、振ったけど、まあ、ドラの3品統一ですが、ちょっとあと苦しいかな、他の形が。うん、前原はこれ形良さそうですね、ええ、ピンフベースとタンヤオベースと、どっちなんですか、馬場君は。そうだったら単葉ベースになっちゃいますね、僕は、はい、そうなんですか、はい、結構食って好きなのは単葉チンスとか好きですよねそうきましたか、行き通過チンスとかそういうやつより同じ食いの羽マンだったら単葉系が好きですよね、でも全く麻雀知らない人に麻雀の手役を教えるときってまずピンフから教えるんじゃないですか、ね、単葉の方がでもね分かりやすいみたいな。そうですか、一球自兵がないっていうのが。あ、そうですか。ピンフにしちゃうとね、役牌の雀頭でピンフで上がるっていう人が出てきちゃうんで、なるほど、ね、ああ確かにそうですね。でもあれですか、中級以上になっていく段階ではピンフのが大事ですよね。大事です、ね、考え方として、やっぱりいい両面作りですね、うん、だから分かりやすい両面ではなくて、どっちのね、どっちに受けるかっていう両面の微妙な時に場を読み解く能力がピンフベースの人の方が高い。高いですよね。単葉ベースの人はどうしてもね、種類6種類損してますから、1球杯。確かにそうですね。それでも安心感はあるのかな。食いたんなかったらどうですか。同じですか、やっぱ単葉ベース。単葉ベースですね。なんでだろう、やっぱ綺麗なのが好きなのかな。まあ、単品三色でしょ、綺麗なのは。綺麗なのだから、その上行くのは単品三色。なるほど。あとまたピンが来ましたよ、森山さん。これはもう、それでね、この前原さんの第4打の数ピンがね、すごいんですよこれ。もう一度確認しましょう。これ三ピンドラで数ピン、この横のね手構えで打てないでしょ。もうあらをちょっと引っ張っておきたいですよね。三ピンドラですから、これだから見切ってるわけですよね。ピン図が高くなるんで場に。なるほど、早いんですよね決断が。ああいうところはやっぱり技術高いですよね。そうなんですか。そこは伸びないと、もう見切ったわけですよね。もうだから違う色で勝負しようとしてますから、ソーズとワンズで、はあ、まあそういうふうに言ってもらわないとちょっと素人はね分かんなかったですけど、あそこで第4弾にスーピン切れる人はほとんどいないですよね。あの単品系の手で、早いですよね。かなり早いよねこのスーピンね、40目で切るってことはね。あ、寄せて、あれ、今いいシャンテンですね今ね。前だからこれ関数素が入らないんで、どういうテンパイになるんだ。チートになるのかな。チート位置のいいシャンテンでもある。そうなんですよね、すごくいい形なんですよね、これ先にリャウが埋まったらどうするんだろう。あ、チート位置だ。こうなるね。こうなるんだ。まあ4番切って3番待ち、いい待ちですね。非常にいい待ち。あ、統一だ、大魔神統一だ。大魔神折り打ちない、折り、え、飯田さんってそう、こういう筋振らないもんな。リャンソー壁、完全な壁で、数層の壁ですね、4枚壁で、しかもリャンソー2枚飛んでますね。ただ次切るの難しいですね。いや、この3番短期は本当にいい街です ね和を見ると。リャンマン3枚切れてますから、飯田さんもしかすると、しかもこのね、前原さんの切り順ね、ローワン数番切って3番待ちっていうのはなかなかね、短期とは思えないですからね。はあ、狙い通りですよね、本人のあのスーピン切った時の、うわ、うん、どうだ、パーソー、まず現物のパーソーですね、その次ですよね、問題は。パーソー現物なんですよね、ここが問題ないくて、その次ですね。次ですよね、3万と5万なら3万の方選びそうですよね、うん、あ、森山さん、石安定、三番の首だ、これは。トンはポンテン取るんでしょうね。取るでしょうね、これはさすがに。いいピン打てますからね。お、あ、打ち、いいか。どうだろう。うわ、これで3番でしょう。
打てる牌が、あ、嘘か、ええ、うわ中筋の、あ、そうだ、リアンゾーね、次出ちゃいそうですけどね、その間に安全牌増えるかもしれないじゃないですか。そうそうそう、それですよね、粘り腰は。あ、でもこれこういう何つもげられるとやっぱりね、きついですよ ね、テンパっちゃったりすると余計。例えばこのリーチ後にね、ウーワンとかが切ってくれる。森山さんウーワン切るか。あ、これで3ワンで、これで3ワンで、ね、ウーワンが起きるでしょ。これで出なくなった。だから数ワンが入ったらね。そうです ね、うわ3番入ったりして、3枚入ったら最強ですよ。最強ですよね。うわ、さあ来た、リーチでしょ。ヤウピントン、じゃあトンが、これがトンがね、バニー1枚切れ、1枚切れか。リーチ行こうか考えてるんですよね。そういうことです。ウーピンとトンってことですよね。ええ、いや行くんじゃないかな。でも3ピン引いたら、そうか、スワンコになるから、へえ、冷静に、闇、冷静に、この好調飯田と真っ向勝負。飯田さん、これ何引くんだろう。トン引いたりして、あ、嘘だ、うん、でもこれ無駄に嘘切るでしょ。あ、ウーワンも一応現物か。ウーワン切るんじゃないですか、うん、今度ウーワン。森山さんに気配見て、うん、でも嘘はね、あ、嘘ですか、うん、なんか森山さん積もりそうな雰囲気を、あ、トン、あ、掴んだ。荒さんは切らないな。ということはもうウースピンはあるのか。1,2,3 ウーピンがあと1枚ショックを受け取ります。ショックを受け取ります。あ、3万つかんだ、へへ、最後の3万です、はい、やっぱり荒さんと森山さんの今期の、そうね、全曲もそうですし、今回掴むんですね。掴むんですね。むしろね、上がるんじゃないかなと思いながら見てたのが、うん、上がるどころじゃないですね。しかもあの形になって3番なんか当然あのステアレス止まるわけないですしね。はい、